たずらって火災報知器を押した時の違い。1960年。押してみよう。今いたずらで押したよな。見てたぞ。あ、先生、罰としてお前を燃やしてやるよ。ごめんなさい。1990年。みんな大丈夫か？先生すみません。いたずらで押しちゃいました。これは命を守るボタンなんだぞ。遊びで押すんじゃねえ。2025年。やべえ。おい、急にどうした？失敗しちゃったので火事が起きるかと思って。いや、調理実習やで。そんな焦らんといて。2100年。火事です。またロボットが勘違いしてる。今月で3回目だよ。ほんまに火事やった。終わった電気。火事？おい、電気いたずらで押しただろ。いや、押したのは僕じゃないです。嘘つくな。お前は帰りに説教や。そんな。まったく。実は押したの先生なんで。生徒に罪をなすりつけたら疑われないから最高だぜ。火災報知器最高。